して小屋と言っており、ここは青森市街から一番近いスキー場として、また昔は蕎麦の産地だったとしても知られております。そして小屋の向こうに見えております海は陸奥湾、その海岸線に沿って並んでおります町は人口およそ30万の青森市街でございます。また陸奥湾を挟んで左手には津軽半島、反対右手遠くには下北半島、右手手前に少し突き出て夏泊半島がございます。あ、ね、来ましたけどね、すごいね、あれはいいね、はい、これ2人で眠ったらね、左が青森ベイブリッジですか。あ、ね、うん、昔はみんなここからね、青函連絡船で僕らご連絡してしまった。繋がったらしいですね。繋がったらしいんだよね。もう繋がったんですか。でまだ線路が繋がったらしいです。じゃあ、ね、2、3年でやるとね、高いですかね。そうだね。時間やって3時間半か。伸びのあたりまで伸びて、北海道までかかるけど。札幌まで行くですね。どっち回りですかね、遠く回りか、北の回りかね。